駅前ご通行中の皆さん、ご出勤の皆さん、ご通学の皆さん、おはようございます。日本共産党厚木市議員団栗山佳代子議員、私杉丸久人です。毎週月曜日の朝、この場所でお話をしています。まもなく厚木の市議会議員選挙、7月5日告示、12日投票で行われます。日本共産党では市民の暮らしを守ろう、そのために頑張っています。どうぞ皆さんの大きなご支援、日本共産党に厚木市議会議員栗山佳代子議員、私杉丸久子にお寄せくださいますよう心よりお願いを申し上げます。皆さん、今の厚木市政、子育て支援、あるいは高齢者の花ちゃん姿の購入費助成など一定の市民の要求が実現をしています。子育て支援の問題では他の市と比べて大変進んでいる、これも言われています。でも皆さん、こういう制度は誰かが作ったものでもない、市長が市民のために考えて新たにやった、そういうことではありません。今、子どもの医療費が中学校卒業まで所得制限なしで無料になっている。また、中学校給食も実現をしている。学童保育もすべての小学校で公設公営、厚木市が直営で行っている。厚木市のこれら子育て支援、これはどうしてできたのか。それは市民の皆さんの長い長い運動があったからです。厚木市の子どもの医療費無料制度、20年前に始まりました。最初は0歳でした。これも市民が子どもの医療費を無料にしてください、安心して医者にかかれるようにしてください、この要求を出してきたからです。そしてその後、何回も署名を集め、あるいは議会に陳情をし、少しずつ前進をしてきました。私杉丸久子は20年前議員でした。議会の場で皆さんの声を代弁をする、そのために頑張ってきました。小学校入学前まで、あるいは小学校4年生まで、中学生まで、こういうふうに前進をしてきたのは、ありがとうございます。皆さんの運動があったからです。保守系の議員、他の議員の多くは市民が出してきた陳情、いつも否決をしてきました。ところが市長が提案をする、予算をつける、そうすると賛成をする。そして自分がやった、自分は子どもの医療費の無料化、これを進めてきた、こういうふうに言います。皆さん、市民の願いは退けておきながら、こんなことでいいのでしょうか。ありがとうございます。ありがとうございました。また皆さん、学童保育、これも本当に市民の長い長い運動がありました。保育園まではなんとか公設にしろ、あるいは民間にしろ、保育所に入所ができた。しかし小学校に上がったら預けるところがない。自分の子供鍵っ子にするわけにはいかない。お母さんたちが集まって学童保育を始めました。アパートの一室を借り、あるいは指導員を
指導員をお願いをして、学童保育、子どもの放課後を豊かなものにしたい、この思いで始めたので、その運営費のためには廃人回収をしたい、いろいろ努力をしました。そして毎年厚木市議会に対して1万を超える署名を出しました。皆さん、まさに市民の運動が厚木市の行政を動かしてきたのです。日本共産党ではその時々皆さんと一緒にその運動を続けてきました。私、杉丸久子も子どもの医療費の無料制度、また学童保育の推進のために頑張ってきました。日本共産党はこのように市民の皆さんと共同をして暮らしや福祉、その充実のために力を尽くしています。それは皆さん、日本共産党が党を作って73年になりますが、創立の初めから国民こそ政治の主人公、その立場で頑張ってきたからです。日本共産党が生まれたのは1922年7月15日でした。大正の時代、日本が戦争に突き進んでいった暗い時代、国民の権利が大幅に制限をされていた時代、そういう時に日本共産党は命がけで戦争反対、これを貫きました。そのために日本共産党の先輩の多くは命を失いました。それでも日本共産党、ひるむことはありませんでした。戦後、新しい政治が始まった時、多くの人たちが戦争中に戦争反対を貫いていた人たちがいたのか、びっくりしました。日本共産党はこのように93年の歴史の中で戦争反対、国民こそ政治の主人公、その立場で頑張っています。どうぞ皆さんの大きなご支援、日本共産党にお寄せください。4月に行われます厚木の市議会議員選挙では、日本共産党栗山佳代子議員、ありがとうございます。そして私、杉丸久子に皆さんの大きなご支援、心よりお願いを申し上げます。皆さん、私は今回6月議会の一般質問の中で、高齢者の医療費を75歳以上の方々の医療費を無料にするよう提案をいたしました。皆さん、かつて高齢者の医療費無料でした。ところがそれが定額制になり、定率制になり、そして今では後期高齢者医療制度という差別医療が行われています。東京の日の出町、ここでは75歳以上の医療費を無料にする、このことが行われています。そういう中で高齢者の皆さんが大変喜んでいる、さらに健康になり医療費の削減にもつながっている、こういうことが報道をされています。厚木市で75歳以上の医療費を無料にしたらどういう効果があるか、このことを質問をいたしました。厚木市は次のように答えています。高齢者が医療に早めにかかれるということで、いろいろな疾病の早期発見、早期治療につながる、健康を増進をする、そういう効果がある、そういうことを認めながら、しかしそのためにはお金がかかる、こう言っていました。
皆さん、お金がかかる。どんな事業をやってもお金はかかるのです。どこに、誰のために、皆さんが納めた税金を使うか、これがしっかりとその成果に、行政に確立をしていなければ、いたずらにお金を使うことになってしまいます。日本共産党は憲法25条、国民は健康で文化的な最低限度の生活が保障をされる。そして地方自治法による地方自治体は住民の福祉と健康の増進のために活動をする。こういうことを考えるならば、今市民の暮らしを守る、健康を守る、このことは何より必要なのではないでしょうか。そのためにこそ皆さんの納めた税金を使うべきです。日本共産党では暮らしと平和を守るために、これからも全力を挙げて頑張ってまいります。7月5日告示、12日投票で厚木の市議会議員選挙が行われます。日本共産党では皆さんの声を政に反映をさせるために全力を挙げて頑張ってまいります。この間、日本共産党厚木市議員団が市民の皆さんに市政アンケートを行いました。500通を超える回答をいただきました。ご協力本当にありがとうございます。そのアンケートの中で6割以上の人が昨年より生活が苦しくなったと回答をしています。ではどうして苦しくなったのか、いろいろな項目を見てみますと、最大のものは国民健康保険料、介護保険料、あるいは年金の保険料、この負担が重い、そういうことです。そして2番目が公共料金、下水道や光熱水費、そして食費の負担が重くなった、こういうことを言っています。これはまさに昨年4月、消費税が増税をされ、国民の負担が増えてきた、この反映ではないでしょうか。日本共産党では、これら皆さんの声をしっかりと受け止め、厚木市行政に生かすために力を尽くしてまいります。さらに、アンケートでは、地域のいろいろな要求も書いていただきました。地図をつけ、そしてこの場所はこんなに危険だ、この場所ではこういう問題がある、こういうことをびっしりと書いてくださいました。日本共産党厚木市議員団では、その地域の改善要求、これを取りまとめ、6月9日、厚木市に要求書として提出をいたしました。日本共産党では日常的に皆さんの声を受け、あるいは市内を回り、市民の暮らしにとってここは改善をしたい、信号機の改善をしたい、あるいは道路の凸凹を直していきたい、このことをその都度市役所に対して要求をしてきました。そしてすぐにできること、またすぐにはできない用紙の購入など時間がかかる、こういうことがあります。しかし日本共産党は皆さんの要求を握って離さず、そして何年かかってもその実現のために頑張ってきました。その一つが市役所西側、中央公園西側の交差点です。あそこは以前は歩道橋がありました。4方向ある横断歩道、そのうち2方向に歩道橋がついていて、その下は
横断ができませんでした。しかし歩道橋を上がるのは大変ということで、下を通る人が大変多くて危険でした。日本共産党議員団では、この歩道橋を撤去して歩車分離式の信号をつけてください、こういう要求をいたしました。昨年この工事が行われ、今では歩車分離式大変使いやすくなっています。ここに至るまでは長い時間がかかりました。中央公園西側交差点は県道とそして市道が交わっているところです。さらに信号の変更ですから、神奈川県警察、これとの協議も必要です。3者の協議をずっと続けていて、昨年やっとその工事が完了いたしました。私たちは歩道橋、これが撤去される工事を夜中に見に行きました。道路を両方向すべて閉鎖をし、そして重機で歩道橋をねじ切る、まさに力でねじ切る、こういう工事を行いました。日本共産党では市民の皆さんの要求、改善要求、これを握って離さず、そしてその実現のために何回も交渉をする、要求をする、このことを進めています。どうぞ皆さんもいろいろなご意見やご要望、私ども日本共産党厚木市議員団にお寄せいただき、ご一緒に住みやすい厚木を作っていこうではありませんか。7月に行われる厚木の市議会議員選挙、日本共産党栗山佳代子議員、そして私杉丸久人に皆さんの大きなご支援、心よりお願いを申し上げます。